中央です。横須賀中央の次の折り直しに停まります。途中駅の県立大学においでのお客様は普通列車にお降りのです。
く横須賀中央、横須賀中央です。横須賀中央の次は森の内に停まります。途中駅は当駅25分発普通浦賀行きをご利用ください。普通電車をご利用のお客様、ホーム前の方でお待ちください。電車のホームの間が空いております。乗りの際は足元にご注意ください。森の内です。森の内から先は終電京急久里浜まで各駅に停まります。お客様にお願いいたします。各車両には優先席が設けてあります。近くにお年寄りや体の不自由な方、妊娠中や乳幼児をお連れの方がいらっしゃいましたら、席をお譲りくださいますようお願いいたします。There are priority seats reserved for elderly passengers, passengers with physical disabilities, pregnant passengers, and passengers with infants or toddlers. Please offer your seat. まもなく森の内です。浦賀方面ご利用のお客様、左側1番線にお乗り換えです。当駅から先は終点の京急久里浜まで各駅に停まります。終点京急久里浜で三崎口行きに接続いたします。
新大津です。まもなく新大津です。次は北栗浜です。まもなく北栗浜です。事故防止のためお降りになりましたら電車から離れてお降りください。ご協力お願いいたします。